살람 밑바나라. もうとりあえずな、うんほら、食べ過ぎたらな、こんなんの。 아, 그거 geb고 있으면 나니? だからね、醤油. これは本当にな。 아, 그醤油인 소스면은 お 네, どん、 스피넛. おどんもな、 한 半分。 한 분? 아, 바닥이나 뜰 거지. 곱지 않으면 구습 사는데 한 분. 오케이. もうな、 네. それ以上は食べられへん。食べたらもうほんまにしんどなる。 혼또? もうおばあちゃん90やん。 귀 와카라요. 독성가 척든다. 곱지 않으면. ほんまやね。もうな、 아래 아 소스와 こうしてな 쇼르포. うん 소스와 ソース、作るもうちょっと炒めてからちょっと。 아, 무슨 데티. 무슨 파켓 약다 그러면 あいだちゃん人気してる。 다이죠. 민나 genki してる. うん。 네. うん。 そしたらほうれん草とうどんとあと炒めてな。で、これちょっと水。でもさ醤油も入れたでしょ入れた、みりんはみりん、これはね、ちゃんとそういうのができてるの。 아, 뭐 уже içinde сахар, соль, бит аралаштырды. これはな、ちょっとだけ入れたな。山口さんがな、これ麹かすこれ美味しいよ。 아, これ美味しい? うん。 아, 뭐 jak시でこれはどこのメーカー? こな。 아, 키코마. 아, わかりました. уже бит аралашkan데. 예? 猫元気？ 元気よ?俺散髪したからかわいい。バリカンでで娘元気でもう아마네센메であいだちゃん今度いつ帰ってくるの？わからないわからない。俺8月帰るからまたキースね。そうそうそう終わりまだもうちょっもうちょっとせんと。もうちょっとうん。ね、何水水ちょっと入れて。あキスあんな。あれパパがさ、ない水ちょっと入れて、半分ぐらい。半分そう。ああ、もう半分。おうかなこれ入れるな。おちょっとだけなうん、そうしたらね、これでもうな。これで昼飯あびこれだけうん、これだけで。書面に読んで朝ね、もう朝はね、ご飯にしてんけど。 아, 예를 들면 그릇치겠는데 고한 타까요, 사이kin. そうやな、ほん 되게 음bat이 ご飯なと、それからお豆腐と、そう。 오바짱 나니 zott 고 こうせんとあかんねん。 되게 남은 잘 왔던데. 이. 얘라. ладно, давайте. 저랑 салам 되게. тамақ тесін, бабушка. 마다나? 나 하기 싫어. 오. お昼からまた。 오이시소야. 美味しそうやろ。 아니, 그러다 선물도. 아, 이러면 되대로. 신이 그걸 까네. 아, こうしたら。 호렌소노 아래가 そ 되대로나? うそう。ほんでね、ちょっとお野菜もされたかんやろ。せやからここにほうれん草入れとくね。 호렌. 첩제시키는데. 호렌소다. もうさ、ババアさん90になったらな、おばあちゃんのこと思い出してやん。 세 떡소가 잠깐만. 에스테이스다니 도와도. 홈마야. もうこう年を重ねてくるとな、いいも小さになるやろ。 혼토? 혼토? 아, 되게 기시가란 사인 되게 굴사하다 기치레 줄다 기치레 消化の力もね、弱くなるんや。 아, 되게 줄까와라 되면 보스 에메트 같아. 슬라보 같아. そうしたらね、うわーってこういうの。 아, なるほど。わかりました。これかわいい。これ何持ちな。かわいい。これ自分で作った？どれ？これおばあちゃん？おばあちゃん作ったかな。Just ладно, давайте, бабушка, обещайте. で、ここへね、来てくれて、私にな、笑い、与えてくれてありがとう、サンキュー。 아, gelip beni katkıkanına rahmat dedi. もう嬉しいわ、サナダさん。 예. ほんまに、もう嬉しい。 rahmat. 一人でな、 네, そのまま食べる? もうここへ入れてな、요즘 다막제인데 악자 적대 필요 없고 здоровье 말대. что-то片付けた 기신에 다 왔거든. 이ですかこれで? 근데 신문 어이야. もうな、サバドさん、90年も生きたらあかんわ、もう。 이 독성같이 간 기시 잠을 못 했대. しんどくて。 신도이 됐대. 이때 잡자 했대 기시. イエスさんがあそこへ
いくつか今。밭을 열군 게 어떻대? 이야 야베테요. 고 갖다 밑에요. 冷めるから。いやいや、大丈夫、そうだから。本当？うん。あ、お母さんおくつやった？같이죠 같이.そうやろし。마만 같이다지. 식생생 그치를 팔도. 똑성 것이 열군 게 왔다 잡자던데. 뭐 이야 야메테. 지가 하나씩 마셔. 뭐 이와 뭐 시도 마셔. 아 열려서 그래 나와이 그래 배. başka ses kötülçülake tigijil 똑성 çıkan. 뭐 이와. いやいや、でもな、こうして90年も生きてね、健康でサパートさんやるとお話できて、 똑성을 çıkıp それがね、 кişine 幸せ。 здоровьем болып сенмен сөйлесіп қатқырып аябай эми бакка эме бактылуу болот дейт. ね、サパートさんのお母さんもね、88年生きはったらね、どんだけしんどかったか。 80세에 çıkışta kıyın deyt. 自分がね、生きてね、初めてわかる。なんと。 ошо жашаган киши 80ге чыккан 90га чыккан кишилер түшүнөт дейт. Ана вакай хто вакараны わからない。そんな。 жашта түшүнбөйт deyт. そこへ来てね、生きてみて初めて、ああ、こういうことやなっていうことが。で、私はね、いつも見てもらうドクターが、心臓、ハート、心臓に、なんていうメニューで心臓、ドキドキするでしょ。 직생씨誰お母さん？ 私の心臓がね、ものすごくね、 아 주력 güçlü deyt. 아お母さんの心臓も良かったよ. 心臓がね、сердце 주력. 要素 주력 здоровый болсо 要素がしてるから、なかなか島田さんしないよって言われて。 나카나카 되게 주력 жақсы güçlü болсо киши жөнөп өлүп калбайт дейт. 이야 뭐 야мет대요. кечки ит кылат. 아 그래 каватта на. Ла июль тебе. жаңы эме чалты. Ладно, давайте бүт барга рахмат, а то бабушканы каткыртып жыгатайын. Караганда ошол да. Силер өзүңөр айтасыңар. Сүйлөшкөн киши жок, эч ким келбейт. Ладно, пока всем. үй таптаза, бир да чымын жок.そうや、7月30日。また教えるわ。で、ともこは元気？元気やねんけどな。どうするかなと思ってけど、ともこも忙しいらしい。なんで忙しいの？ともこ忙しいの？銀行マンだから？銀行マンもな、本店にな。あ、本店か。本店やからね。なんかものしんどいみたいな。本店はしんどいよ。まあな、大学出てな、27まで行ったらな、もうなんていうの、十分に働いてるわ。それしないと死ぬよな、お金がない。いやいや、もうな、自分が行きたくないって言うてもあんたねえやったらしゃあないや。なあ、初めやめようかなと思ったとか言ってんだけどな、やっぱり京都行くとね、お客さんがね、お店に来るお客さんが、もう違うって、アパートさ、それでな、私みたいな年になってもな、おばあさんがな、びっくりするの、これも。私はお金がないからな。お金がないから、私はお金ないけどな、健康だけはあるから。で、ここへね、来てくれて、私にな、笑い与えてくれてありがとう。サンキュー。 아, gelip beni katkıtkanına rahmat dedi. もう嬉しいわ、サパタさん。 예. ほんまに、もう嬉しい。 rahmat. 一人でな。 で、そのまま食べる？ もうここでいいですよ。 요즘 тамак жейм дейт. Акча жок дейт, бирок здоровьем бар дейт. Чөтө катазыкетта кичине тазалап койдум. ийですかこれで? だって新聞多いや。もうな、サパタさん、90年も
もう生きたらかかんわもう。 톡송거 치간 기시 자만 못 됐대. しんどくて 신도이 됐대. 뭐, 네. 이때 잡자 있댔지. ね、うんイエスさんがそこへ行きたいわ。 마틀 열궁겔 왔다대. 이야 야베대요. 이거 갖다 뱉대요. 3일から. いやいや大丈夫、サラさん。 혼또? う 응. ん。あ、お母さんおいくつやった？ 같이죠 같이. そうやろしん。 마만 같이 달리. 식생생 그치를 팔도. 톡송거 치 열궁겔 왔다 잡자던데. 뭐 이야 야메대. 지가 하나씩 마셔. 뭐 이와 뭐 신우 마셔. 아 열려서 그래 나와이 그래 배. 맛있게 세스코 뜰줄 알게. 되게 좀 톡송거 치까. 뭐 이와. いやいや、ね、パパさ、 응. でもな、 응. こうして90年も生きてね、健康でスーパーターさんにやるとお話できて、 톡송거 치고 それがね、 кишине 幸せ。 здоровьем болып сенімен сөйлесіп қатқырып аябай эми бактылуу болуп атам дейт. ね、スーパーターさんのお母さんもね、うん88年生きはったらね、どんだけしんどかったか、 80-ге 80-8ге чыгышта кыйын дейт. 自分がね、 응. 生きてね、初めてわかる。なんと。 ошо жашаган киши 80ге чыккан 90га чыккан кишилер түшүнөт дейт. Ана вакай хто вакарана わからない。そんな。 жаштар түшүнбөйт дейт. そこへ来てね、 응. 生きてみて初めて、ああ、こういうことやなっていうことが。で、私はね、いつも見てもらうドクターが、うん心臓ハート、うん心臓になんていうメニューで心臓、ドキドキするでしょ。 책생씨誰お母さん？私の心臓がね、ものすごくね、 아 주력 구시투 дейт. 아お母さんの心臓も良かったよ. 心臓がね、ものす сердце ごく 주력 要素が здоровье болсо 要素がしてるから、 음. なかなか島田さんしないよって言われて、나카나카 деген жүрөгүң жакшы күчтүү болсо киши жөнүрө өлүп калбайт деди. Ия, мо ябетте요. кечки итте ит кылат. А коре каватта я. Ла июль тебе. жаңы эме чалты. Ладно, давайте бүт барга рахмат, а то бабушканы каткыртып жылгатайын. Караганда ошол да. Силер өзүңөр айтасыңар. Сүйлөшкөн киши жок, эч ким келбейт. Ладно, пока все. үй таптаза, бир да чымын жок.